インターン生の福島です。これからヒッチハイクについてお話をしていきたいなと思います。まずはじめにこちらの画面を起動します。皆さんはヒッチハイクをご存知でしょうか？車に乗せてもらうやつ、友達がやっていた。何それ？何か聞いたことはあるけれど、やってみたいと思っている。なんか危険そう、など様々なヒッチハイクへの印象があるかと思います。私が5000km 以上ヒッチハイクで旅をした経験をもとに、実際のヒッチハイクってどんな感じなのだろうか、またヒッチハイク上にある危険性について紹介していきたいと思います。今回はヒッチハイクとは、ヒッチハイクをする方法を紹介します。ヒッチハイクとは、通りすがりの自動車に乗せてもらうことを言います。ヒッチハイクの発祥は1960年代のアメリカで、当時のヒッピーが始めたと言われており、無線旅行のスタイルが始まりとされています。日本においては映画や本、テレビ番組でヒッチハイクについて取り上げられており、有名な人では有吉さん、またはホリエモンさん、また DJ 社長などもヒッチハイクの経験があります。さらに学生のうちに やるべきことの一つとして旅行があり、その移動手段や旅行の付加価値としてヒッチハイクを選ぶ学生も多いそうです。二つ目に、ヒッチハイクをする方法についてお話しします。正直、ヒッチハイクの方法の正解はありません。しかし主な例として3パターン紹介します。一つ目はヒッチスケッチブックなどの、ボードを使うタイプです。スケッチブックや段ボールなどに目的地やメッセージを書いて、スタート地点で掲げて自動車を止めるヒッチハイクの方法です。一目でドライバーから目的地が分かるので、乗せてもいいか判断がしやすい方法です。ヒッチハイクの手法としては一番用いられている方法で、初心者向けです。二つ目はジェスチャーを用いるタイプです。スタート地点に立ち、腕を肩から水平方向に目いっぱい伸ばし、親指を立てたサムズアップというジェスチャーをする方法です。このジェスチャーがヒッチハイクの意思表示とされていて、昔のヒッチハイクの映画などのシーンでよく使われています。スケッチブックなどの用意するものがいらないので、体一つで簡単に行うことができますが、目的地が分からず、難易度は高めです。ヒッチハイクの醍醐味を味わいたい方や上級者におすすめです。最後、三つ目は交渉です。他の二つとは違って、サービスエリアや施設の駐車場などで、すでに止まっている自動車に声をかけて、交渉をする方法です。急に話しかけるため、不信感を抱かれやすいかもしれませんが、走行中の自動車を止める手間を省くことができます。問題は、話しかける勇気と交渉する能力です。声をかける勇気、交渉する能力があれば、一番スムーズにヒッチハイクが成功する手段です。以上が、ヒッチハイクについての説明とヒッチハイクをする方法の紹介でした。少しでもヒッチハイクに興味を持っていただけたでしょうか。さらにこれから実体験からのヒッチハイクの魅力をお伝えしていきたいなと思います。本日はご視聴ありがとうございました。この動画が気に入ったら、ぜひチャンネル登録といいねをお願いします。
本日はありがとうございました。